皆さんこんにちは、アリーナクリーヌチャンネルのアリーナです。本日はジナイトの森さん、コント映画妖国を見てみたいと思います。面白いかどうか一緒に確認しましょう。動画を見る前に、いつも私の動画をご覧いただき、パトリオンしてくれて、YouTube スポンサーやスプレゼンスをしてくれてる人、本当にありがとうございます。で、早速ですが見に行きましょう。どうも、陣内智則です。さあ、今回のネタは映画予告ということで、このネタはね、できないと思ってたんですよ。どうしてですか？本当はできないんですよね。音楽の著作があるから、いろんな有名な音楽が使わないといけないんで、絶対僕もできないネタやと思ってたんですけど、なんと今回ネタ人のためにですね、プロの作曲家の方に頼んで、お金を払って曲を作ってもらう、新しい曲というか、すごーい、絶対笑ってほしい、すごい大変頑張る。ちょっとまあ新しいのもちょこちょこ入れながら、ね、あとね、やっぱ若い子を見て知らないかなっていうところもあるんですよね。まあでも鮮度はもう落ちてないのかなと思います。ということで映画予告です、どうぞ。いやー、映画楽しみやな。久しぶりに来たな映画館。ちょっと早起きすぎたな。上映までまだ時間あるな。でもな、本編始まる前にな、 CM とか予告あるからな、それ見て時間潰そう。あ、始まった。あ、未知との遭遇。あ、またやるんやこれ。未来への、いいな、絶対見に行こう。未来への書き、この感動をあなたに。うわ、感動したもんな。うわ、 ET やんか。いや、 ETC やったんか。ETC の CM やったんかいね。ややこしいわ。いや、 ET の予告や思ったら、 ETC をつけましょうの予告やった。紛らわしい、恥ずかしい。俺だけ劇場内での映画の撮影、録音は犯罪です。よう見るわこれ。あるある。法律により10年以下の懲役、もしくは1000万円以下の罰金、またはその両方が課せられます。もう絶対したらあかん、盗撮は。しかし彼らには使命が。使命？何これ、何の意味。え、母国のために、何これ、娘のために、今知らんぞ。映画泥棒が起こした奇跡の物語。奇跡の物語。ノーモア映画泥棒 The Movie。 いや、映画なんのこれ。いや、見に行こう。あの映画泥棒のあのキャラクターのやつ、映画なんねや。奇跡の物語、面白そうやな。絶対見に行こう。奇跡の物語。あ、こっからね、最新映画情報ね、なんか面白そうな映画あったら絶対見に行こう。精度レベルが高いね。あの感動作がついに映画化。犬と少女の物語。あ、面白そうこれ。花子。花子は感動しそうやな、このタイトル。全米観客動員数第63位、週間興行収入第76位、全米映画ランキング3週連続第84位、全米が鼻で笑って。誰が見るか。絶対見えへんわ花子。クソ映画やなこれ。いや、3週連続第84位、ほぼ最下位やろこんな。おもろな花子、絶対見んとこ。これはあの巨匠スピルバーグ監督が絶賛。すげえ。してくれたら嬉しい。嬉しい。全米が泣いてほしい。泣いてほしい。いっぱい見に来てほしい。何やこれ。来週あたり撮影開始。いや、まだ撮ってんかったんか。まだまだ全然。いや、花子やん。いや、花子やん。さっきの3週連続第84位のクソ映画のやつやねんか。願望だけすごいな。泣いてほしいとか、いっぱい見に来てほしいとか。花子かよ。見に行くかこんな。あ、可愛いもん。いい、可愛い映画。恐怖は連鎖する。妹貞子には娘がいた。貞子の娘、めっちゃ怖そうやん。怨念が育てた呪いの娘。怖。彼女の名は、あ、これ見に行こうかな。ジュエル。なんでキラキラネームやん。なんでキラキラネームつけたん貞子。いや、分かって、自分の立場、身の丈を。怖い怖い。いや、貞子怖いのに娘ジュエルはあかんわ。キラキラすぎるやん。ジュエル。いや、ジュエル怖ないな。見に行かんとこ。シリーズ史上最もミステリアスな難事件、完全犯罪にコナンが挑む。コナン勝つのはコナンか犯人か。コナンか。コナン最高。コナン最高。衝撃のラストにびっくりしました。見に行こうかな。犯人はもう行くか。あ、かわいい。なんで言うねん。今スポイルだった。なんで犯人言うねん。いや、使うな今の。ほんで今の女の子はっきり犯人は毛利心郎って言うたやないか。使うなよここでこれ。いや、毛利心郎なんちゃったよ。ものすごい面白い回やのに、なんで言うたんや。いや、第5名で犯人探すの。いや、犯人毛利心郎やもんな。見に行かんとこ。くそ、もったいな。あ、
2002年2月24日、日本中に戦慄が走ったあの事件、今知られざる全貌が明らかに。事件発生から衝撃の結末まで、その全記録を追った長編ドキュメンタリー。我々はこの事件から目を背けてはいけない。何こんな事件あったっけな。泉元也ダブルブッキング事件。どうでもええわ。どうでもええわこんなん。いや何をチョイスして映画作ってんねん。いやなんかあったな。記憶にうっすらあるわ。なんかワイドショーでようやってたわ。なんかダブルブッキングで間に合うか間に合わんかでヘリコプターでなんか節子さんが出てきて泉モテやと。いやどうでもええわ。そんな映画せんでええわ。見るかこんな。いい予告でした。あの SF 大作がついに映画化。迫りくるウイルスとの戦い、面白いなこれ。世界のために彼は一人で立ち向かった。ノーウォー、ラザースピース、面白せん、アヒルヘホー、オンリーラブアンドブレイブサウンド、レッツゴーアンパンマン。いやアンパンマンやったんかい。アンパンマンやったん。これかっこええな予告だけ。いや予告こんな感じで作ってんの、アンパンマンって。めちゃめちゃかっこええやん。いや迫りくるウイルスってバイキンマンのことやん。いやかっこよく言うだな。いやアンパンマン言ってもしゃあないしな俺。この曲何が起こったんですか。土下座してる。あドラマめっちゃ流行ったやん。うわこれ映画版あるんや。うわ絶対見に行こう。怖い。やられたんやったらやり返す。倍返しやだ。半沢川直よ。いや誰やねん。誰やこいつ。いやただの気の強い関西人や。やられたんやったらやり返す。倍返しやで。いや負けん気の強い関西人やねん。関西。見るかこんな半沢直樹や思ったら半沢川直樹誰やこれ。しっかり見とこう。感動を呼んだ韓国映画。私の頭の中の消しゴムのスタッフと。めっちゃ感動したこれ。アルマゲドン。アルマゲドン。あの名作アルマゲドンのスタッフとの夢のコラボレーションがついに実現。うわ絶対面白いやんこれ。私も面白いと思った。世界中をまた涙で埋め尽くす。あ決まった。これ見に行こう。絶対感動するわ。私の頭の中マゲドン。いやタイトル考えろ。マゲドン。いやせっかくスタッフ集まったのに。もうちょっとタイトル真剣に考えろ。そうです。私の頭の仲間げどうは言えない。チケット買うの恥ずかしい。恥ずかしい。ミニカンとこチケット買うのが恥ずかしい。恥ずかしいです。冤罪。冤罪をテーマに世間に波紋を投げかけた。それでも僕はやってないんですか。加瀬亮さんのやつやこれ。まだマジですか。マギドアナメソクアルマゲドンのスタッフとのコラボレーションがついに完成。いや大丈夫かな。それでも僕はやってない。やるまげやるやっぱりやない。あーすごい。見るかこんな映画。この映画をアルマゲドンサイズに問題やろ。名前も問題ですね。なんやそれでも僕はやるまげドン。冤罪でもなんでもないわこれ。常習犯やのこいつは。それでも僕はやるまげドン言ってんねんか。何回注意してもやるまげドン。なんややるまげドンって。あこれ見てなかった。これどうせこれやろお前、君マゲドンとか言うんやろ。マゲの名は。いや何やそれ。君の名はですか。マゲの名は。アルマゲドンに超コラボですね。むちゃむちゃくだちゃですね。映画予告で私は本当に映画館にいろいろな映画を見に行くのが大好きです。なんかうちより映画館にいてなんかただ映画に集中して本当に時間楽しんでいます。でもうちにはあまりなんかいろいろな聞いた電話とかメッセージを一応確認していろいろな動きしてあまり集中するのは難しいです。なので私映画館が好きです。でもいい映画が大好きですが あまり成果例が低い映画とかやっぱり時間の無駄に使いたくないしね。誰でもね、そうと思います。はい。はい。ジナイトの森さんは、
はい、いつも通り、さすがです。面白いです。皆さんも私と一緒に動画を見てくれて本当にありがとうございます。この動画がよろしければぜひチャンネル登録も、ライクボタンもよろしくお願いいたします。他にもいろいろなお笑い動画があればぜひコメントしてください。私は全部読みますので、いつも応援いただき本当にありがとうございます。くれぐれもご自愛のほどお願いいたします。では、次の動画でお会いしましょう。バイバイ。